こんにちは。ただ服を作るの泉です。今回は以前紹介したこの生地を使ってこんな感じのワンピースをじっくり解説しながら作る動画の後編になります。パターンも作り方もとってもシンプルなので初心者の方にもおすすめかなと思います。ワンピースを作ってみたいという方や自分の好きな生地で洋服作り挑戦してみたいという方、あとは洋裁本だけを見ながら作っていくのは不安だなという方にぜひ見ていただきたい内容になっています。本題へ入る前に一つだけお知らせです。ただ服を作るでは自分一人で洋裁に挑戦するのは不安だなという方、あとは自分の体に合ったサイズで洋服作りをしてみたいという方のためにメンバーシップただ服の家を用意しています。週に2回ほどライブ配信で洋裁の基礎やパターンの基礎、あとは市販の型紙のサイズを直す方法なんかを紹介しています。随時メンバーの方の質問にもお答えしたりしています。アーカイブも残してありますのでライブ配信に参加できなかった方も自分の好きな時間に何度でも見て楽しむことができます。気軽に参加できる洋裁パターン教室と思っていただけるといいかななんて思います。もし興味のある方はぜひただ服の家まで遊びに来てください。それでは早速始めたいと思います。スタート。まずは当て布を作ります。当て布の周りの縫い代1センチをこんな感じで全て折ってアイロンで形を整えておきます。前の当て布と後ろの当て布両方ともこんな感じで折っておいてください。で、縫い代が折れたら身ごろの当て布を当てる位置につけていきます。で、これは型紙を上に乗せて当て布の位置に印をつけました。ここの4箇所になります。で、そこを目安にこの当て布を置きます。で、ミシンでこの両サイドを縫っていくんですけど、この真ん中あたりも一度ミシンで縫う前にしっかりピンで固定してあげるとずれないのでまっすぐ縫いやすいかなと思います。縫い始めと縫い終わりはしっかり返し縫いをしてあげてください。こんな感じで上と下をミシンで縫ったらこの間にゴムを通していきます。使うサイズによってゴムの長さがちょっと違うようなので本を参考にしながらゴムの長さをカットしてください。で、片方を入れて先にこっち側を留めます。片方を留めて反対側の方にもゴムを出してきます。で、同じようにしてミシンで留めます。はい、これでウエストのギャザーのところが出来上がりました。前身ごろも同じようにしてつけてください。次に前身ごろと後ろ身ごろを中表に合わせて肩のところで縫い合わせます。こんな感じで表面を上にした前身ごろに後ろ身ごろの表面を合わせるようにして乗せて肩の部分を合わせます。ここの部分を縫い代1センチで縫ったら縫い代を開いてアイロンをかけておきます。反対側も同じにしてください。はい、こんな感じにします。そしたら次に見返しを作っていきます。最初に見返しのこの下のカーブの部分、あとは前見返しのこの下の部分にロックミシンをかけます。で、ロックミシンをかけたらこの見返しを中表になるようにして合わせてここの肩の部分を合わせて縫い代1センチで両方とも縫っていきます。
んな感じで見返しが前と後ろでつながったら、ここの肩の部分も縫い代を開いてアイロンをかけておきます。こんな感じで身ごろと見返しを中表に合わせたら、ここの首周りをぐるっと一周縫い代1センチで縫っていきます。はい、ぐるっと一周縫えたら、今度この見返しを裏側の方にひっくり返していきます。その時にここの首周りのカーブの部分にハサミで切り込みを入れていきます。このミシンの縫い目は絶対に切らないようにカーブの部分に切り込みを入れてあげてください。でこの一番前のカックンとなっているところはまっすぐミシンの縫い目を絶対切らないように少し手前までチョキンと切り込みを入れておきます。で次に今のミシンの縫い代を身ごろの方を上側に持ってきて、縫い代だけをミシンの縫い目でこんな感じで折ってアイロンをかけます。この時に生地がちょっと突っ張って裏にひっくり返らないところは切り込みが足りない場所になるので、またそこにも切り込みを入れてあげてください。そうするとこんな感じで生地がいい感じに開いて綺麗なカーブが描きやすくなります。こんな感じで切り込みを入れて縫い代を折れたら見返しをひっくり返します。でそうすると今アイロンで先に折ったので、こんな感じで見返しの方が少し控えてひっくり返るようになります。でここの部分でもう一度アイロンをかけて首元を整えてあげてください。はい、こんな感じでしっかり見返しがひっくり返ったら、この首の周りにステッチを入れていきます。はい、首周りが出来上がったら次に脇の部分を縫っていきます。脇を縫う前に先に袖口の部分と裾の部分にアイロンで折り目をつけておきたいと思います。袖口の部分っていうのはパターンに空き止まり、縫い止まりっていうところがあるので、そこの印を後ろ身ごろの方と前身ごろの方につけて、ここの印のところから印のところまで大体でいいんですけど、ここを1センチで折っておきます。反対側もそうやってアイロンで折ります。で裾の部分もこのタイミングでアイロンをかけておきます。裾の縫い代は 2.5 センチなので、最初に 2.5 センチで折ってアイロンをかけて、一度開いて1センチで折って三つ折りにしてアイロンをかけて整えておきます。アイロンがかけられたら脇の部分を縫い代1センチで縫っていきます。ここの袖口の縫い止まりの位置から縫ってきて、裾の方のスリット開きのところまでミシンで縫います。縫い始めと縫い終わりは返し縫いをしてあげてください。ミシンで縫ったら今の縫い代は開いてアイロンをかけます。でこの時にこの裾の部分も縫い代1センチで折ってアイロンをかけておいてあげてください。縫い代1センチなんですけど、裾の方は一番下の裾の方は 1.2 センチくらいでもいいかなと思います。はい、アイロンがかけられたらさっき折った袖口の部分にぐるっとステッチをかけて、裾のスリットの部分、ここにもステッチをかけます。まっすぐ縫ってきて、ここのスリットの空き止まりのところで横に返し縫いをして、またこちら側の方にステッチをかけてきます。袖口の部分もスリットと同じような状態になっているので、スリットと同じようにして縫います。空き止まりのところ 0.5 センチくらい進めて、方向を変えます。
でここで返し縫いをします。で最後は最初に縫ったミシンの縫い目に重ねてあげて終わりです。裾のスリットの方は三つ折りは広げて縫い始めます。はい、ここまで反対側の脇も同じようにして作ったら、最後に裾を三つ折りにしてミシンで縫います。はい、こんな感じで完成です。すごくゆったりした感じで1枚でさらっと着ることもできるし、下に長袖を着て上に羽織ったりする感じでも着ることができるかなと思います。スカートの丈はこんな感じです。簡単に出来上がるのでぜひ作ってみてください。最後まで見ていただきありがとうございました。バイバイ。